まずは八重洲紅茶紅天熱から。変わって八重洲錦カムロです。今度も八重洲シャイニングフラワー。八重洲スノークリスタル、ここまでが芯が2つ入っておりますね。大玉最後は三重芯でございます。三重芯変換。三重芯ご覧いただきました。お楽しみいただいております長島温泉の花火大競演、いよいよクライマックスを迎えます。皆様方も今か今かとお待ちかねではないかと思います。フィナーレはもちろん豪華絢爛夜空を焦がす大絵巻です。お待たせをいたしました。大スターマインスタートいたします。いかがでしたでしょうか。大スターマインご覧いただきました。もう聞くところによりますと、倉庫にある花火全部持ってきたということで、福岡県三円演歌の皆様でございます。これをもちまして、本日の長島温泉花火大競終了でございます。